バッチリついた。一撃ですよ。カンカンの中に入れて蓋してポンって穴開けて15分ぐらい蒸しとけば炭化してこういう風になるみたいです。でもやんないですよね。うわ。木に燃え移る前に消えちゃうってことはね。ありますよ、あります。先が潰れちゃった。全然いけないですよ。低温調理。妹からしてみたらなんだこりゃって言われちゃう。蒸し方間違えてるよね。